おまじない雑学参戦。たったこれだけで運気アップ。知るだけで試したくなる面白いおまじない雑学参戦をご紹介します。一つ目、くしゃみで未来を占うおまじない。朝のくしゃみは幸運、昼は恋愛運アップ、夜は秘密がバレる暗示なんです。くしゃみをしたらすぐに願いは叶う。整えてみてください。願いが叶いやすくなると言われています。二つ目、スプーン曲げで直感力を高めるおまじない。スプーンを持ちながら私は何でもできると唱えることで潜在意識が活性化、直感力が鍛えられると言われています。三つ目、お財布にシナモンを入れる金運アップ術。シナモンは富を引き寄せるスパイス。新月の日にお財布にシナモンスティックを入れると金運がぐんぐん上がると言われています。試してみたいおまじないはありましたか？気に入ったらいいねとフォローをお願いします。運気アップ情報をこれからもお届けします。